ライブくんのオリジナル T シャツ着て。それ T シャツ欲しいですけど。あ、本当？欲しい。あ、じゃあ送る形でいいんだったら送る。送ってほしいぐらい。あ、オッケーオッケー。あ、めっちゃ嬉しい。さん着た着たやつはいいですよ。いらない。カホゴールドです。カホゴールドです。いやね、今の話ね、もうスーパーボールでさ、うん、カホがさ、うん、まあ、俺出てくるって知らないじゃん、うん、スーパーボールをさ、あ、やったんだと思ってめっちゃ上がってて見たわけ、ね、で YouTube で見てさ、いやもう死ぬほどやばいじゃん、あれ大好きで、もう俺のさ青春のさ曲から全部始まるんだけど、途中でさ、まあ俺ね、インダクラブのあのリミックスだけはもうオリジナルでやってよって思ったけど、うん、彼が出てきて、その後にさ、カホゴールドがさ、その他のさ、いわゆるね、あのアメリカ外国人ダンサーの中で体が負けるどころかワンムーブなんだけど、そこにちゃんと刀で切っとんだよね。なんかこうパッウーあので、俺あれ真似できるよ結構、あの感じ、あのザッと音する瞬間の、多分あの日ワーワーなってるね、あのもしかしたら音もはうってるような状況かもしれないけど、あれをクリーンにしっかりワンムーブ見せるっていうのは、でやりすぎてもないんだよ、あれが重要なんだよ、あのバランスが。洒落てなきゃいけないから、やりゃいいっていうアホみたいなイノシシじゃないからさ、違う違う違う、そこの中でトラ見せとるんだ。だって絵が一瞬スンって切れたと思った。いや、あの1秒の質量がカホの人生だって思うよ。ありがとうございます、うん、俺はそう思ってる。ありがとうございます、うん、いや、改めて何度も言ったけど、アッシャーのリードガールさん、どうでした？ありがとうございます。でも明日終わるんで、これがいつ上がるか分かりませんが、次のレッグもし皆さん、あった、あの、あるんで来てください、来月。あ、あるんだ。来月ある、来月。あ、え、もう来月始まるの？そうですよ。あ、じゃあ何これ、ほんと一瞬のブレイク、そう。何なん？ファイナルじゃないですか。あ、そうなんだ、ファイナルじゃないですか。 OK、まだ来月来てください。いや、ほんとね、日本のあたしょってます。てかね、ほんとにね、あのね、見た方がいいよってことしか言わない。こんな日本人が、ケント森が100点と言ったショー。いや、本当に本当に100点がマックスだから100点って言うしかないじゃんの点数のやつで、まあね、ダンサーはもちろんのこと、全てのダンサープラスね、あのいわゆる エンタメの業界の方全員見た方がいいよ。うん、マジで学びしかないよ、本当に。やったのよ、名鉄犬山線が。不走駅と不走駅と西原、西原とは死活じゃないですね。いや、本当にやったんすよ。やりましたね、本当に。いや、本当にやったっていうか、やってるから。そうそう、まだ止まんないですけど、本当やってるってことを、あのよく俺も言われたんだ、え、なんか映像で見てね、判断されてうんぬじゃなくてね、で見に来た人って一生忘れないな。見に来たはいいよ、間違いない。現役時代はあと数年しかないよ、間違いない。本当に今見に来ないと、うん、これ言われて見に来るよ、じゃあ遅えって言いたいの、これは。いや、本当に良かった。嬉しい。今日も今からね、ショーあります。あるもんね。その前にベガスからロサンゼルスに、ロスからベガス帰ってきて、車で5時間運転して1個のリハーサルのために。そう、これまだ言えないでしょ。別に言っていいっすよ。言っていい。俺のね、本当ね、ドクター・ドレイと並ぶ、この前も俺さ、インスタ見てさ、マジで震えたんだけど、 PDD2人がさ、写真にさ写っててさ、今度一緒に曲やるんだけどさ、うん、俺あれやばいと思う。西と東のもうキングがさ、もうだってディディとドレーの音で体が動かないやつって、動かないやつはいないでしょ。いないじゃん。で俺それをリアルタイムでさ、もう10代の時から見てきてるからさ、なんかそこでディディのね、今度またツアーにもね呼ばれて、しかもねダンサーだけじゃなくアシスタントね、クリエイティブの方まで入るっていうね、はい、うん、はい、いや本当にね、やり抜きます、うん、マジで。でもね、最後に言っときますけど、僕もね、お父さんが見に来ただけではないってことだけですよ。何ですね、もう勝手、もう勝手。いや、あのね、ツアーにね、ただお父さんがね、観覧しに来たんじゃないってことだけもね、証明。お父さんね。そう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 。あの、見てるときはね、もちろん、そういう思いもあるかわかんないけど、いや、あのね、お互い現役だと思って。いや、ここね、本当ですよ、そうなんだよ。マジマジ。戦ってんだよ。クソ楽しい、ね、うん。でもやっぱ、カホしかいないんだよね、ここには。最高なんですよ。最も幸せです。最高です。いや、名古屋ワンワールドです。名古屋が天下取ってますよ。でも本当、本当に、いや、マジで、うん、本当に、いや、マジで、うん、まあ北名古屋なんだけどね。私なんて名古屋じゃないですね。でもね、名古屋でもないですけど、ね、そう、でも一番近くの町がね、名古屋で、新幹線は新名古屋使ってきてるんでね、名古屋です。当たり前にね、こうね、ベガスにこういて、そうですね、
いや本当なんか2人でベガス数年前じゃないけどさ、本当何年か前に俺がやってたような生活をさ本当にこうしてさやって、ね、しかも一緒のアーティストで、いや運命だよね。いやマジで本当に、ああマジで。じゃあカホさん、はい、今から30分寝るとのことなんで、はい、おやすみなさい。また夢で会いましょう。また夢でドリームオン。この世の始まり。